こんにちは、チョメです。今日はパンドランドのリセマラを今からやっていきます。右上のところプレイデータ削除ですね。これも一回やったみたいな感じですね。プレイデータ削除の機能によってプレイデータが削除された場合は SNS やコードによる引き継ぎ設定がされていてもプレイデータの引き継ぎとかおよび復旧は行えないですね。だから現在ご利用のデータでは本ゲームをプレイできなくなりますのでね。なので本当にね、注意してくださいよ。だから最初だけですよ、これ。あと3秒後に押せるようになります。プレイデータを2つ削除すると復旧ができます。はい。だから、この左上のフレンドコードが変わるってことですね。で、こちら。ちょっと見てみましょうか。だから私今、フレンドコードがなくなりましたね。だから本当にもう最初のリセマラみたいな感じになってますね。ただこれリセマラめちゃめちゃ長いんじゃないのかな。私ちょっと前回の動画も投稿してるんですけど、結構チュートリアル長かったんですよ。だからリセマラやる場合はかなり大変かもしれない。だからもう普通にね、遊ぶっていうのがいいかもしれませんね。リセマラせいぜい。これリセマラ今からやるんですけど、何分かかるのか。これ早送りとかできないのかな。この辺のなんかストーリーとか気になる方は、もう前回ね、遊んだちょっと動画をね、見てみてください。これタップしてね、いけるんですよ。もうリセマラだからもう一気に行こう。で、仲間に近づくとって。これなんか、だから早起きとかなんかなさそうな感じですもんね。結構大変だよ、これ、リセマラ。で、アイコンタップしてとか、チュートリアルます。めちゃめちゃ爽快なんですよ、これ。しかもね、これ今使えないんですけど、オートモードっていうのがあるんですよ。この辺とかもどんどん使っていこうね。これすぐね、なんか溜まるんですよね。このね、3つのキャラめちゃめちゃ強いですよ。普通に。これ無視していってもいいんじゃね？リセマラだから。後からまた、あ、でもそっか、経験値も重要になってくるのか。ちょっとずつだけど。もう一気に行くよ、一気に。倒せ、倒せ。で、ここ一気に溜まった。あ、この、なんか、最適な場所でこのスキルを使ってどんどん先に行くっていうのもやってもいいかもしれないね。なんだか、ディグったり、うわ、いけそうだ、スペシャルスキルが使う。あ、ここで本来スペシャルスキルでポーンだったんだね。ね、なんか溜まるんですよ、スペシャルスキルがね。で、いいね、結構早いよ、これ。だからこの辺の物語知りたい人はちょっと前回の動画見てください。結構このゲーム、結構てかかなりいいですよ、本当に。ね、なんかね、アクションゲーム苦手な人も普通に遊べるんですよ。あの、オート機能っていうのがあるからね。あと、ストーリーもすごいしっかりしてる。これ一応名前はちゃんと付けとった方がいいような気がする。リセマラでも。まあ、一応、チョメにしとくか。さあ、今2分ぐらい経ったのかな。最初の解説があったからね。綺麗でしょ、この。海とかも、カモメちゃんとかも可愛いとか。で、ここに来て、なんかディグル。私はね、ゴーレム仲間に入れたんですよ、前回。今回ちょっと違うところタップしようかなと思ってる。みちこさんっていうのがいるんだよね。ちょっとごめんなさいね、連打してる。今回はちょっとリセマラをする動画を撮りたいんでね。ちょっと適当なところディグルんですよ。150あって10しようみたいな感じですね。今回ちょっと前回と違う場所に来てる。海みたいな、穏やか海域。これ、オートが使えたらめちゃめちゃ楽なんだけどね。ちょっと、コンピューターこんな感じ。お金とかも取って。この辺ちょっと大変だな。でも最初の、リセマラするとき。あ、こっちから行くの優秀。はい、ボス、ボス、ボス。おお、親分服。かわいい。なんかいろんなキャラがいるな。あ、そっかそっか。こんな感じか。ゴーレム強かったんだけどな、私がやったとき。今回水だね。リセマラするときなんかいろんなところディグってからさ、やるのもいいかもしれない。いや、楽しいよ。いろんなキャラに会われるからね。入手したものとかいろいろあってね。調査結果。お、なんか空のやつもあるじゃん。手がかり珍しい。ここ、真ん中左も行きたかったんだけどね、雲のやつね。縄張りの地図か。ここのボスなんだろうね。だからこの入手したいやつ。なんか違う縄張りのやつが出てきたな。私ほんと岩だったからな、前回。ゴーレムだったんですよ。これも手に入るってこと？仲間。だからこの最初、どんな属性のパーティー組むかで、仲間入れるためにやるっていうのも大事かもしれないね。これリセマラとか関係なく、あ、こいつレベルが上がるやつだ。この子。なんかレベルアップの時に使えるやつ。あ、サクッと来れるね、ここ。なんか親分ね、勝てるかな私。ゴーレムめちゃめちゃ強かったから、勝てなかったんですよね。勝てなかったというか、結構苦労した。
ちょっと私、あ、これやばいんよ、やばい。見て見て、ほら。もうな、今みたいなモーション出たら、すごい離れないといけない。私も初見プレイでね、ゴーレムでもうボコボコにやられそうになったからね。オッケー、なんか余裕だったね。今回は。もう前回のやつを知ってるからね。入手したもの、これネッシーですよ。ネッシーかわいいね。かわいいねになったけど、ね、水属性とかですね。ちょっとネッシーちょっと入れたら多分ね楽になる、すごく。ネッシー仲間にできた。でこれまだガチャはまだなんですよ。期待したのチームやってこれ入れるんですよ。ネッシー、ネッシーは何なんだろうね。うわ一気に上がったよ。でアイテムもいろいろ手に入れたから、この辺に置くと上がっていくと、いろいろ、はい、ワールド。で、これつく、ちょっと雲の未開の地のところ、ちょっと下タップしてみるか、今回は。前回右の方に行ったんですけどね、なんか海賊のなんとかなんとかっていうのを見つけた。はい、おうとおうと。これ楽、本当にこれ楽。これ見てください、これ。なんかアクション要素が苦手な人もできますよ。なんか育成だけ好きっていう人もいるじゃないですか、中には。で、あといろいろ組み合わせたりするのが好きって。私結構育成するの好きで、このアクションゲームって結構苦手なんですよね。ただこのオートがあることによってすごくいいという。ゴーレムの方がなんか強いな気がするな。いや、ゴーレムの方がなんかね、スタンもあったんですよね。大丈夫かな？お、勝てた勝てた。フグが弱いのかな？で、クリアー。ね、サクサクでしょ、すごく。これディグってどんどんやるみたいな感じで。で、入手できたもん。フグちゃん可愛いね。砲弾みたいなの手に入ったな。レベルアップのやつは手に入らんのか。で、この雲のところか。はい、進む。で、こっちの雲の方をやるとかですね。なんか変なのいる。穏やかな。なんか1の2とかあるんですけど、これ、ここもう一回行くんやけど、来る。これがレベルアップのチュートリアルか。さあ、頑張ってくれ。海賊とかいる。あまりのチュートリアル。自動で下のスキルも使ってくれるんでね、すごく楽ですよ。いけいけいけ。なんかでもこのネッシーみたいなやつもなんか中距離みたいな感じだな。ちょっと本気でやるときはゴーレム仲間入れるか先。ネッシーよりなんかゴーレムの方が良さそう。いや、しかもこれ敵が外に行ってるからね。どうなんだろうね。お、なんかスペシャルスキル使えるじゃん今回。使ったらどう？スペシャルスキルを私が使わないといけないのかな。お、使ってくれた勝手に。いいね。さあ、こいつはね、ほんと、次からレベルアップのね、やつがあるからね。これ、なんか、ないのかな。あ、リタイアとかしかないのか。左上。なんか、まあ、いろいろあると思ったけど。結構、リセマラは大変なゲームですね。だから、ほんと、リセマラしなくてもいいかもしれない。どうなんだろう。でも、西山だって大事だよね、でも。ゲームとして。まあ、いろいろタコちゃんとかあって。で、リセマラせず、もう課金とかしたりとかして、もうどんどん先にどんどん進めていった方がいいような気がしてきたな、これ。ちょっと私、リセマラ動画撮りたいと思ってやってるから、ちょっと撮ってるんだけどね。リセマラは、こんだけ大変ですよ、みたいな感じになってる。タコから、とっくん。私も今回でリセマラやめるか。ちょっと普通に遊ぼう、マジで。これは。このリセマラが大変、マジで。こんなレベルアップみたいな感じ。ちょっと動画撮った後何分かかってるかにもよりますけどね。結構10分ぐらいかかってるような気がする。で、これまた1の1かないといけない。結構早い感じにやってるんだけどね。で、仲間、まだ仲間入らんからね。あ、今仲間入れとけばよかった。1匹、ちょっと、急いじゃったな。2匹でいってるけど、まあ2匹でも勝てるでしょ。かわいい鶏ちゃんとかもいるよ。でもね、リセマラにこのネッシーは向かない。ゴーレムの方が良かったな。ちょっと遅い。ね、トカゲみたいなボス。で、ここほら、食らってないんですよ。もうちょっと後でやって。ゴーレムだったら上から岩落としてくるからね、強かったんだけどね。大丈夫か？ちょっと時間かかってるけど。ね。あ、これはなんかハマるからいいね。今みたいな、はめたら大丈夫。イグアナみたいな倒した。はい、ステージクリアです。で、いろいろ手に入って調査結果も上がると。で、こっちなんか雲が晴れて、この1の1クリアしたら次のね1の2みたいなのが出てきてから、どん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 進んでいくって感じですね。
勝てなかったらなんかディグってからなんかいろいろやったりとか、ほら見て、ここガチャが解放されましたよ。これでやっとガチャ引ける。はい。で、レアリティ R、 さあ引くよ。これ最初同じなのかな、キャラ。私がちょっと前回引いたキャラとなんか結構確定でいいのが出たんですよ。この虹のカラフルカンフーレディーが入手できました。頼もしい仲間で、これでチュートリアルが終わりだから、なんかいろいろもらえると。初心者用プレゼントで、なんかショップとか70、なんかいろいろキャンペーンもあると。友達招待して追加報酬ゲットとかもありますね。で、これでチュートリアル完了。で、でもちゃんとチームでね、先ほど手に入れたカンフーレディーとかもこうやってセットしておくんですよ。これでも上げたりとか。今回はちょっとリセマルだから、ここはやらないから、ワールドです。ワールドの左下です、これ。これプレゼント受け取りましょう。これ、うっかつ受け取りです。受け取れるんですよ。なんかまあ、この辺とかもいろいろあるんですけど、こっちもどんどん受け取って。で、これでなんかリセマラやるみたいな感じですね。ああ、先に受け取っとった方がよかったか。もう同じか。あ、これ以上スタミナ回復できないか。で、ちょっとガチャやりましょうか。で、これなんかね、リリース1回無料ガチャもできるんですよね。これ。これも引いときます。ちょっと右上のスキップしますね。ちょっとリセマラ動画なんで。なんかいろいろいますよみたいな感じですね、この中にね。じゃあピックアップリリースガチャやってみるか。はい。で、ちょっとスキップ。リセマラだから。おー！いや、ちょっと待って。あ、これなんか虹の、ダメだな。なんかいいやつ出ない。え、最初のが良かったな、私。あの、前回のチュートリアルやった時って虹が出たんですよ。これ10連で。え、前回恵まれてたのか。虹が2匹いたんですよ。これ、削除せん方が良かったな。なんかこれはちょっとリセマラした方がいいな、絶対。悲しい。最初のデータが良かった。もう前のデータ戻れませんからね、削除した場合は。だからそれだけ注意ですよ。おお、来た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 。 SR の星4、これ SR の星4がね、前回2つも来たんですよ、私。今回はもうないかな。わあ、こんな感じですね。いやー、なんかやめとけばよかったな、リセマラ。いや、まあ、あと、まあ、他に引く場所って言ったら、ここにもあるんですけどね。こっちとあっちどっちがいいんだろうね。レアガチャ引いてみる、今回。お、なんか出てきた。R のやつとかか。まあ、ちょっとこっちも、ちょっと、どんなの出るんだろうってやって、引けるけどね。まあ、同じかな。忍者。まあ、でも、どっちの方がいいんだろうね。どっちの方がいいかわかんないけど、まあ、とりあえず、まあ、こんな感じでしたね。わあ、やばいな。最初のデータ消さんかったらよかったな。ああ、しょうがないよね、それ言っても。で、なんかみんないるみたいな。これで左下の、こっからですよね。ワールドの左下 R じゃないですか。この歯車マークで、まあ、タイトルに戻るですね。で、タイトルに戻って、最初のやつやるみたいな感じですね。で、左上、あの、フレンドコードまた変わってると思うんですよ。で、この、右上のところタップして、プレイデータの削除ですね。で、これでなんか、いいのが出るまでやるみたいな感じですね。はいってやって。で、3秒後になったら右下のはいを押せるので、これタイトルに戻って、で、ちょっと動画の最初みたいな感じです。これがちょっとリセマラのやり方ですね。まあ、この時間を考えて、ちょっとリセマラやるかどうか決めてみてください。では、ご視聴ありがとうございました。実況者はジョメでした。